こんにちは、助産院バブバブ助産師の久子です。はい、初めての妊娠出産シリーズです。さあ、妊娠が分かりました。妊婦検診が始まります。妊婦検診、産婦人科に行っていろいろ見てもらうんだけど、初めてだと不安ですよね。どんなことされるんだろうか、怖いよね。あらかじめどんなことがされるのかっていうのを知ってるだけでちょっとリラックスしてね、これからの長い長い妊婦検診、40週の生まれるまでの間ずっと病院通うわけだけど、そこがね、少しでもリラックスして通えたらいいなという思いで、妊婦検診どんなことをするのかっていうね、お話をしたいと思います。まあ、初めての妊婦さんに見ていただきたいんだけど、2人目3人目さんのね、ママさんたちも改めて、あ、それってそういうことやってたんやみたいなことが分かると面白いかなというふうに思いますので、全ての妊婦さんに見てほしいなというふうに思います。頑張れんでええで、適当でええで。はい、妊婦検診ね、妊婦検診のね、検診っていう字ってね、検査の検に審査じゃなくて、健康の検に審査の審なんですよね。検診、このこれあたり、検診、こっちの検診、これブブーなんですよね。はい、このね、検診という文字が物語るように、この検診、健康であることを再確認しに行くっていうのがこっちの文字での検診なんですよ。で、何か異常を発見しに行くみたいなところが、何か異常が起きないかを見に行くっていうのがこっちの検診だったりするので、微妙に違うんですけどね。だから妊婦検診の検診はこっちの文字なので、これは少なくとも健康な人が対象になるっていうような、そういうニュアンスがあるんですよ。だから妊婦検診ってまず保険適用外なのね。自由診療なんですよ。保険聞かへんってどういうことなんてほんま思いますけどね。だから病気じゃないし、妊娠は確かに。だからそういう意味では、そんな必死になって病院行かなくても、自然の摂理で、自然なことで、生理的現象なんだからっていうようなね、そういう意見もあるんですけど、ただやっぱりね、妊娠っていうのはね、紙一重なんですよ。何もなければ順調にいって無事に赤ちゃんは普通に生まれてきますよ。だけどそうじゃない、その過程では通常モードではない体、お腹の中にもう一人の人間を宿すわけだからね、いろんなことがやっぱトラブルが起きてくる。これが妊娠なんですよ。っていうふうに考えたら、これはほんまね、もう保険適用にしてよほんまにって思いますけどね。でもやっぱり国としては、その妊婦検診は何か起きた時の異常の発見っていう、そういう側面もやっぱりあるから、健康のこの字を書いてあるけども、それだけが目的ではなくてね、何か起きた時に早期発見して早く対処してあげることで救える命が救えるっていうようなね、そういう意味合いがあるからこそ、厚生労働省から14枚綴りかな、今ほとんど実際14枚綴りの公費で診察を無料で受けれるっていうのね、補助券が出ます。これ母子手帳をもらいに行った時に、産院から母子手帳をもらってきてくださいねって、多分妊娠6週か7週ぐらいの時に言われると思います。で、保健センター役所に行って母子手帳、妊娠届を出して母子手帳をもらってきて、その母子手帳の中に無料のね、補助券が入ってる14枚綴りの、これを持って妊婦検診受けてもらうと14回分は無料になるっていうね、そういうのを今国は導入しています。あの補助券が出始めたのってね、多分私が第5子か第6子ぐらいからやったんですよ。私5人目ぐらいまで、もう今から何年前、17年18年前ぐらいですけども、その時期までは妊婦検診だから全部ね、実費やったんですよ。ほんまに高かったですよね。えそんなんやからこそ、やっぱ経済的に苦しい妊婦さんとかね、受けれない人がいて、未受診妊婦って言ってね、妊婦検診受けないでお産になった時に、これは統計で、ね、妊婦検診を受けずに産んだ人たちのお産っていうのはちょっと厳しい結果になることが多いという経が実際あります。で、やっぱり日本の妊婦検診のこのシステムがあるからこそ、日本の国っていうのはね、周産期の赤ちゃんの死亡率、母体の死亡率っていうのが世界で一番低い、そこの
水準を保ててるっていうのはやっぱこの妊婦健診のおかげやと思いますのでね、こんなん行ったって一緒やんって言わずに行ってほしいなというふうに思います。で、妊婦健診の側面2つ目的あります。1つは皆さん分かると思うけども、赤ちゃんが無事に育っているのか、妊婦さんが順調にその妊娠経過が順調なのかということをお医者さんに見てもらって、それを確認するという目的が1つ。もう1つの目的、これがねものすごく重要なんですけど、皆さんその側面が結構頭から抜けてる人が多いかなと思うんですけど、妊娠出産子育てって初めての時なんて、何がどうなってるか、自分の体がどう変化するか、心がどう変化するか、どんな風に赤ちゃんが生まれてくるのか、その後母乳育児が始まるみたいな、夜泣きってなんだみたいなね、はい、そういう何もかもわからない状態、おむつの替え方もわからない、抱っこの仕方もわからない、首が座ってないって何みたいなね、そんなんじゃないですか最初って。そこら辺を妊娠分かったところから、妊娠期間妊婦健診を重ねるごとに助産師さんとの保健指導っていうところですよね、いろんな話をして分かんないことを教えてもらったり、母親教室を受けてみたりで、これから先の自分が持っている今不快症状、これは何なんでしょうかとかって、最近便秘がひどくって、でむくみがすごい出てて、これなんでですかね、じゃあこれはこういうふうにしたらいいよとかっていうアドバイスをもらったり、上の子がいて上の子の赤ちゃん帰りが心配なんですって言ったら、それに対して助産師さんがアドバイスをくださったりとかもしますしね。あとはどんなお産がしたいんかなとかね、無痛分娩がいいっていう人もいれば、もう自然分娩でなるべく薬使いたくないですっていう人もいれば、遠位切開なるべくしたくないんですっていう人もいれば、立ち会い私したくないんですよねって、一人で頑張りたいんですよっていう人がいたりとか、みんなお産に対する希望っていうのもそれぞれあると思うんですよね。そんなんを助産師さんと一緒に回数を重ねるごとにいろいろこう喋って、自分はどんなお産がしたいのかな、今どんなことを不安に思ってるのかな、どんなことを今のうちに考えて準備をしていかないといけないのかなみたいなところを一緒に考えて明確にして、ね、何もかものところがこうクリアになった状態で出産の日を迎えてもらうと、はい、そういうために妊婦健診っていうのはあるんですよ。だからお医者さんに見てもらう医学的なその検査っていう部分と、助産師さんの保健指導アドバイスをもらうっていう部分、この2つの側面が妊婦健診の目的としてはあると思います。具体的にどんなことをしていくか、妊娠が分かって、まずまあ妊娠検査薬でね、皆さん多分ドラッグストアで買ってきたやつで陽性が出て妊娠だってなったら病院に行きます。でそこでまずあるのが尿検査、おしっこ取ってもらって、でリトマス試験紙っていう小学校の理科の時に使ったの覚えてます？色変わるやつ、こう浸したら液体に浸したら酸性アルカリ性とか出てきたりするやつ、ああいうのでおしっこに尿タンパクが降りてないかとかね、あとは、血が混じってないかなとか、はい、そこら辺のいろんなこう検査を、尿検査をします。でそれでおしっこの中に糖がたくさん降りてたりとかしたら、ちょっと妊娠糖尿病大丈夫みたいなことになったりとか、でタンパク尿がすごい降りてたら妊娠高血圧症候群は大丈夫かなとか、疲れすぎてないかなみたいなことが分かったり、あとケトン体っていうものが出たりもする、おしっこにね。そうするとつわりで食べれてないんじゃない、栄養足りてない、大丈夫みたいなことになったりとか、おしっこからもいろんな情報が得られるんですよね。妊娠の初期であればそのおしっこから HCG って言って胎盤が作っていく、その組織からホルモンが分泌されて、そのホルモンがおしっこの中に含まれてきて、それで妊娠検査薬が反応すると。だから尿検査で妊娠反応を見るっていうことも一番最初の検診では行われます。そういうおしっこの検査、尿検査で、あとは血圧測定、血圧も毎回測るんですけどもね、これ今言ってるのは全部妊婦健診、どんな妊婦健診でも必ずやることね、尿検査で、血圧測定、血圧も高すぎたら妊娠高血圧症候群、これもいろんなね合併症を引き起こす怖い病気なのでね、そういうのがないかなっていうので血圧チェックをしていきます。体重測定、これ嫌ですね、体重測定ね、ブルーになりますね。私ね妊娠中ね1グラムでも軽くしたろうもでね、真冬の妊婦健診にタンクトップ下に着ていって、体重計の前でくっそ寒い冬に全部ブワー脱いで、キャミソール1枚で体重計乗って、何あがいてんねんみたいなことよくやってましたけどね
それぐらい妊婦にとって体重ってもう、いやもう増えたくないみたいなのがあるんですけど、これもね、あの2021年今年指標が変わりまして、あの妊婦さんの体重増加って昔はもう体重制限ってもうコントロール言われたんですけど、今はそれやったら低周性体重児の数が増えるよということが分かって、今すごい体重管理が緩くなってきていい傾向だなと思うんですけどね。中肉中背の人であればだいたい10キロから12、3キロぐらいまでは太っても全然いいよと、逆に増やさないより体重は積極的に増やしましょうっていう風にいろいろ変わってきてます。いいな今の妊婦さんって思うけどね、はい、そんなことなんですけど、まあ一応ねその体重が1週間もしくは前回の検診から今回の検診で体重がドンって増えた場合には、むくみが来てるとか腰痛が急激に増えたとか何か異常起きてないかっていうような、そういう指標にもなるのでね、急激な体重増加がないか、もしくは体重がドンと減ってしまうようなことがないかっていうところ、そこら辺はやっぱ見ていかないといけないので、まあ、体重測定っていうのも毎回やります。でこれね、体重測定やってる国が日本とあといくつかしかないですよね。結構先進国体重妊婦検診いらんやろっちゅうので、に体重測定自体がない国とかも結構あるみたいですよね。いいなと思いますけどね。まあ日本はやっぱりそこら辺厳格に厳重にやっていく、だからこそ周産期死亡率が低いっていうことを考えたら体重測定もまあ仕方がないのかなとは思いますけどね、尿検査と血圧測定と体重測定、この3つは絶対に行われますね。あとはむくみのチェック、このすねのところ、ふくらはぎの反対側すねのところを骨の横をキュッキュッと押してペコンとへこむかどうかって、むくみがないかっていうのも見ますね。でむくみっていうのもこれ妊娠高血圧症候群とかね、そういうものの一つの指標になってきますので、むくみがないかなっていうチェックもやります。であとは毎回やるのとしては、腹囲、お腹周り、ウエストじゃないですね、ウエストじゃなくてちょうどおへその上ぐらいかな、だからお腹の大きくなってる一番トップのラインを腹囲、周りをぐるーっとメジャーを巻いて腹囲を測る、恥骨のところ、恥骨の上のところから、ずっとこうメジャーをこう持ってきて、この子宮底、子宮の一番上がどこまで来てるかなっていうのを見て、こうメジャーでお腹の子宮底長、これを測って、それを母子手帳に記入したりもするんですけども、これはね、母子手帳には腹囲、子宮底長っていう欄が妊婦検診の欄にあるので、それを埋めたいからやってるっていう部分があって、昔はね超音波検査っていうのが今みたいになかったんですよ。だから羊水の量とか、そういうなんか急に羊水が増えたりとか羊水が少なすぎるっていうことがないかなとか、いろんなことをチェックするために腹囲、子宮底長っていうのはそれ上から測ることでそういう目安にしとったんですよ。だからそれをやってたのね。今はもう超音波検査がすごい精度のいいものをやるからってなったら、そのもう腹囲とか子宮底長測らなくても超音波で見たらわかるやんっていう話、もっとよくわかるし、なので時間の無駄だっていうことで母子手帳埋めたい気持ちあるんですけどね。でも病院によってはもう子宮底長と腹囲の測定っていうのは端折ってもうやらない、もう母子手帳だから空欄っていうような、そういう病院も増えてきてるかなとは思います。まあそこら辺が必ずやる妊婦検診で絶対にやる項目、ね、であとは内診はこれも病院によってまちまちなんですけど、ほとんどやらないところもあるし、その内診することでやっぱりこう感染で、ね、いろんなバイ菌が入っちゃうというリスクにはなってくるんですよね。そういうことを考えて海外なんかは内診本当しないんですけども、日本はその内診をすることで子宮口の周りが柔らかくなってないかなとか、子宮口開いたりしてないかなっていうのもチェックすることで早産予防になるっていう部分があります。なのでこれは産院の方針として妊婦検診のために内診がある産院もあるし、ほぼやらない、海外と同じような感じでやらないで、臨月になってからお産の兆候を見るためだけに内診が始まるっていうようなサインもあるので、これも施設によっていろいろかなとは思いますね。まあ、このあたりが毎回することで、妊娠初期であれば、まず妊娠の確定、子宮の中にちゃんと赤ちゃんがいるかなっていうのを超音波で見てもらう、中にはね卵管とか卵巣とか、あとは腹膜、いろんなそこで妊娠したらあかんやんっていうところに赤ちゃんが着床しちゃうっていうようなね、異所性妊娠と言いますけど、そういうことも起きたりするので、ちゃんと子宮の中に妊娠してるかっていうのを確認して、で赤ちゃんのね
心拍ね、心臓が動いてるかなっていうのを確認して、正常な妊娠がスタートできているかな、この妊娠が継続できるかなっていうところへんを超音波検査で妊娠初期には見ていきますね。あとは一般的な血液検査、これも初期に必ずやりますね。感染症がいろいろ怖い感染症とかがないかどうかとかね、その早産につながるようなそういうバイ菌が膣の中に住んでないかなとか、そこら辺もチェックします。あとは子宮頸がんの検診もやります。これ子宮口の周りのちょっとね、内診の時に少しチクッとするよって、息しててねってふーって息しててくださいねって言って、子宮口の周りの組織をキュッて、綿棒みたいなものでキュッてこう拭います。でそれで子宮頸管の子宮口の周りのがんがないかどうかっていうチェックも妊娠初期に必ずやりますね。でまあ織物検査、膣の中に変なバイ菌いないかなっていうこと、血液検査とともに織物の検査でもそういうものがいないかなっていうのをチェックしていきます。まあ、そこら辺が、であとは、妊娠初期で言うと、その超音波検査を持って、今の妊娠週数、そして出産予定日がいつぐらいかっていうものを出していきます。はい、それが妊娠初期の感じかな。で超音波検査はまだ赤ちゃんがちっちゃい間っていうのはお腹の上から見るよりも膣を通して見た方が経膣の方が綺麗に見えますので、経膣超音波っていうのを使います。でもこれも海外ではやりません。経膣超音波やってるの日本ぐらいなんですよね。海外ではエコーの始まり、超音波の始まりももう十何週とかなってからスタートするので、日本みたいにこんな妊娠初期からちゃんと超音波検査をして異所性妊娠がないかなとか異常がないかなって見ていくので、本当にね、医療としては、ね、充実してるんですよ。日本ってすごい国なんですよ。まあ回数としては妊娠初期はちょっとこう妊娠が継続できるかなっていう大事な部分でもあるので、だいたい1週間から2週間に1回ずつぐらい、妊娠分かったところから妊娠11週ぐらいまで、3ヶ月の終わりね、この辺までは 1,2 週間に1回ずつの検診になります。12週を超えて4ヶ月入って、まあいけそうやなというところになったら、そこから23週、妊娠6ヶ月の終わり、そこまではだいたい4週間に1回の検診になります。まあ安定期と呼ばれる時期、安定期っていうのも、これはでも、ね、勘違いしないでほしいのは、早産が起きないとか流産しないとか異常が起きない時期、安定してる時期っていうことではなくって、胎盤が出来上がってお腹の中の赤ちゃんのその生きていく環境が整いましたっていうのが安定期ね。だからこれ間違えて捉えないようにしてくださいね。安定期であってもいろんなことが起きることはあるからね。だけどまあ一応安定してる時期ではあるので、ここは妊婦検診の間隔も4週間に1回、1ヶ月に1回、何もなければ順調であればですよっていう風になります。で妊娠中期にもその早産になったら困るからね、そういうバイ菌がいないかどうかっていうののチェックで、やっぱり一般的な血液検査、貧血がないかなとか、そういうことも見ていきますし、あとは妊娠中期超音波検査も赤ちゃんが少し大きくなってくるので、もうちょっと詳しいところまでいろいろ見えるようになってきます。一つ一つ赤ちゃんの初期なんかはね、赤ちゃんの大きさとかしか見れなかったのが、赤ちゃんの一つ一つのその内臓、臓器っていうのもこう綺麗に見えるようになってくるので、頭の大きさちゃんと育ってるかなとか、頭蓋骨ちゃんとあるかなとか、あとは心臓問題ないかな、胃はちゃんとあるかな、腎臓2つあるかな、肝臓はどうかな、胃はあるかな、膀胱どうかな、生殖器もあるかな、手足四肢はあるかな、骨格はどうかなみたいな細かいところがね見えるようになってきますので、そこら辺もザザザザザーっと妊娠中期の超音波検査では見たりもしますね。であと重要なのが、中期にやるのが血糖値の検査。はい、これは、おしっこの、ね、尿検査、毎回やる尿検査でも尿糖が出てないかどうかっていうのはチェックするんだけども、あとは血液検査でも見たりします。これもやる病院とやらない病院ももしかしたらあるかもしれないですけど、尿糖で問題が起きた人しかしないっていう病院もあるかもしれないんですけど、でも今妊娠糖尿病すごいやっぱり問題視されてるので、ほとんどの産院がこの検査をするかなと思うんですけどね。美味しいサイダーを飲まされます。炭酸飲料苦手な人ちょっと頑張ってね炭酸飲料ソーダ、甘いお砂糖のソーダ水みたいなのを飲まされるんですよ。で飲んだら血糖値が上がるね、甘いもの飲んだらね。でその後飲んで1時間経ってからとかっていうので採血をして、で血糖値がどれぐらい上がってるかっていうのを見る。はい、それで妊娠糖尿病の検査
になります。それであかんかって、それで引っかかった場合はもうちょっと高度なあの検査が次の段階として待ってるんですけどね。その妊娠糖尿病のチェックっていうのがこの妊娠中期の大きなあの指標になってくるかなと思います。あとは早産予防っていうところで超音波検査で必ずあの、子宮口の子宮経過の長さを測りますね。何センチあるかなって、これが短くなってると早産兆候で切迫早産みたいになるし、しっかり長さがあるかなとか、あとは胎盤の位置はどこにあるかな、血流はどういう風になってるかなって、赤ちゃんに酸素と栄養しっかりいってるかなみたいなことも妊娠中期に見ていきます。でさ、妊娠後期になったらまたそこで、ね、もうお産が近づいてくるから、ね、お産の時に貧血があると出血が増えるっていうことがあるので、あのお産まで貧血は治しておきたいわけですよ。なので血液検査で貧血の値も見てもらって、お産までの間、妊娠後期だから、まあ、まだ1ヶ月2ヶ月ありますからね、その間に血剤処方してもらって貧血をちゃんと治してから産んでもらうっていうようなことをやります。あとは GBS って言って B 型連鎖球菌と言いますけども、これ膣の中に住んでる菌なんですけどね、みんなよく住んでるんですよ普通に、うん、あのみんな手とかにもいるようなそんな菌なんですけども、それが膣内に保有されている場合に赤ちゃん生まれてくる時に、産道感染を起こしてしまって、まあ、めったにないんですけど、たまに赤ちゃんがこう、ね、肺炎を起こしちゃったりっていう合併症が出てしまうことがあるので、GBS っていう連鎖球菌っていうものが膣内にいないかどうかっていうのをチェックする検査もやります。でもしそれがいたよっていうことであれば、ね、お産の時にあの感染しないようにっていうことで、あのお産で入院になった時に妊婦さんに点滴します、うん、抗生剤の点滴入れながら産みます。で赤ちゃん生まれてきてもちょっとだけ抗生剤で叩いとくねみたいなことをしたりっていう、それぐらいの話なんで、それが GBS があったからって、陽性やったからって言ってどうしようみたいなことにならなくていいんですからね、全然問題ない。あとはクラミジア感染症って、これも感染があった場合に早産とかを引き起こすことにもなるので、そういうものもないかどうかっていうのをチェックするし、あとはそこら辺のチェックが入ってくるかな、うん、で、妊娠後期になってくると検診の、そのいつものやってる検診に、まあ、内診が入ってきたり、あとは NST って言ってノンストレステストと言いますけど、お腹の上にこんなプローブを2つポンポンと当てて、陣痛と赤ちゃんがの心拍を取る、こんなベルトで巻いてこんなつけて、でこっちに機械があって、あのグラフがわーって出てくる検査だから、妊婦さん寝てるだけなんですよね、ぼーっとで赤ちゃんが元気にしてるかなって、胎盤ちゃんと機能してるかなっていうのを見るノンストレステスト NST というものを、だいたい38週ぐらいからやるサインが多いんかなとは思いますけど、何か問題が起きたりとかの時はね、もうちょっと早めにスタートすることもありますけど、だいたい38週もう正規さんに入ってからっていう感じで、その NST の検査も加わってきますかね。まあそこら辺で、妊婦検診の頻度としては23週から35週の間が、2週間に1回です。36週から40週予定日までは1週間に1回です。予定日を超えたらもう2日に1回とかね、1週間に2回とかっていう回数が厚生労働省で推奨されてます。ただ何もなくめっちゃ順調にいけばだいたい14回ぐらいなんですよ、妊婦検診。でもやっぱりね、いろいろあるんでね、あの14回では収まらないことがもう多々あって、あの足りなかった部分はその助成金の補助券も14回分しかないのでね、結局その血液検査であったりっていうちょっと特殊な検査をしなあかん時は実費がかかったりするから、もうその時はあの次回の検診1万3000円ぐらいかかるんで持ってきて準備しといてくださいね、たっかとか思いますけど、そういう回が何回かあるかなっていう感じですかね、はい、妊婦検診はこんな感じで進みます。でその、医学的な必要がある場合はそこに胎児のスクリーニングって言って、もうちょっと詳しい染色体の検査であったり羊水検査であったり、もっと精度のいい超音波検査で赤ちゃんの内臓とかも全部くまなくむっちゃ細かく見たりっていうような、そういうこともオプションでやる場合もありますけど、これはまああくまでね、あの希望者に行われるっていうこと、あとはその普段の超音波検査とかいろんなことでんって思うことが お医者さんが見てね、んって思うことがあった場合にもうちょっと詳しく調べましょうっていうので加わる、そういう検査かなというふうには思います、はい。で、医学的なその検査に
プラスして毎回助産師さんと話す機会があって、いろんな相談ですよね。ここが重要ね。本当にこんなこと聞くのなっていうようなこともね、聞いてもらって全然構いません。上の子の相談だと旦那の愚痴とかでもいいんですよ。もう旦那がこんなんで産後手伝ってもらえるかどうかが不安なんですとか、実家の母親とちょっと関係性が悪くて里帰りしようと思うんだけど、なんかいけるかなと思ってそこが不安で、そんなでも全然いいんですよ。そんなもじゃあ里帰りするよりこっちで産んだ方がいいんちゃうかなって、そういう選択もありやろとかって、そんなねアドバイスも助産師さんしてくださると思うのでね。あとは経済的な不安があったらそんなことも言ってもらって構いません。必要があれば保健センターの保健師さんとも連携して的確なそのフォローがしてもらえるようにっていうので連携組んで私たちやっていきますのでね。恥ずかしいとかこんなしょうもないこととか思わなくていいので、出産までの妊婦検診何回も重ねていく、そう14回ないしはまあ15、6回、7、7、8回、その辺の間にもういろんなこと、細かいことも何でも産院の助産師さんにぶちまけてね、相談に乗ってもらうっていうことをしてほしいなというふうに思います。うん、私たちそれで面倒くさこの人とかってそんなん全然思いませんからね。一緒にこうバースプランね、どんなお産にしようかって、どんなことを希望するっていうような話をしたり、モチベーションがだから上がっていくよね。赤ちゃんもうすぐ迎えるんだみたいなね、こういうのが妊婦健診の目的なんですね。はい、大体分かりましたかね。ブワーッと端折って話しましたけども、やっぱり一番の妊婦健診の楽しみは超音波検査かなとは思います。体重測定はブルーになるだけですしね、うん、でもね、超音波でこうお腹の中の赤ちゃん見せてもらって、うわ大きくなってるとか、あ指吸ってるとか、なんかね可愛らしい仕草がいっぱいね見られたりもしてね、こんなんもほんま毎回毎回すごいモチベーション上がりますのでね、ぜひ妊婦健診はやっぱりねすごく大事だと思いますので、皆さん受けてほしいなというふうに思います。はい、12人産んだ助産師さこの子育てチャンネル、また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。笑顔で子育て応援したくて作っちゃいました。バブバブストアは概要欄からどうぞ。頑張らんで適当でええ。